今日はヨットハーバーに来ていますね。なんか素敵だね。綺麗に映ってるし。はい、皆さんこんにちは。柴崎です。いいでしょう、このヨットハーバー。船がいっぱいねあります。今日はここの雰囲気をね描きます。はい、まず私画面の手前にね大きく、小型のヨットを配置しました。そして奥の方にたくさんの船ですね。では乗りましょう。まず水を軽く置いてから、今日はね空が全体にこううっすらと曇ってるんですね。なのでまず、ジョンブリアンとかローズマダーとかイエローで雲の色を置いて、そしてコバルトグリーンでその間からちょっと見える青空を描きます。さて空が濡れたんだから今度は水面だよね。ここでね大事なことがあって、今日は手前のこの白いヨットね、これがね本当に白いんだなってちょっと見せたいんだよね。そのためには、ヨットの上の面はもう完全な紙の白のままです。だから何も塗らないってわけですね。そしてその白がちゃんと見えるように、ほら今こんな風にたくさん色を置いてますでしょ。こんな風にしてヨットの白がちゃんと見えるようにしてきます。さて、遠くのこのクルーザーからだね。こういう遠くの色ってのはブルー系の色、例えばウルトラマリンを薄めたような色、それにね少しグレーなんかを混ぜてもいいんですね。そうするともうすぐに遠くの雰囲気が出てきます。そしてこの明るい、大きなクルーザーなんかが見えてくるためには、この暗い防波堤がとても大切だね。このくらい思い切って、今こう引っかいたんだよ。そして、窓なんか描くんだけど、これはあんまり描きすぎちゃいけないね。あくまでも単純化、見えても描かないっていう気持ちだな。細部はほどほどにというわけですね。これは今手前のヨットのマストの部分を洗ったわけです。さて右をちょっと描いたので左を描きましょう。色があまり単調にならないようにね、このくらい赤色なんかも足してみます。こうだよね。このくらい暗くするとほら水面のなんかこう明るくね輝いた感じが見えるでしょ。では左右ちょっと色を置いたので、今度はこれヨットです。ここはそんなに何か難しい感じはないんだけども、でもやっぱり実際に見てみるとやっぱり色の変化ってあるんですね。だからそういうのは逃さないようにして、こういうとこなんかキュッとこう強く書き起こす。こうだね。ここは少しいろいろ書き込んで、さてここ乾かぬうちに引っかいちゃいます。そしてこのヨットの上にあるこの覆いの部分なんですけども、カバーですね。実際はねこんな色してないんだけど、でもやっぱり中心になるねここを見てもらいたいので、私はちょっと鮮やかなね、クリムソンとローズマダーの混色でやってみます。そして反映、やっぱり水はこの反映が大事だね。映ってるんだなっていう感じです。それから遠くの方に見える
建物や山の裾のシルエット。ほら、だいぶこう絵がなんか充実したでしょ。では今度は左側もやってみます。ちょっとね、こんな感じ。ここにね、人物を加えます。やっぱり風景に人がいるとまた全然何か雰囲気変わりますよね。それから人を描くことで風景の広がりっていうか大きさっていうかね、そういうのが出てくるんだね。ちょっとね、丁寧に。そしてまたこの映り込みだね。こうやって描くと本当に水だなって感じになるし、またこれが面白いんだよね、描いてみると。ちょっと空のね形が単調なので、こんな大きなものも描き加えて、これ絵作りですね。こちらのこの赤い旗、これも実際にはこうなかったんだけど、やっぱり入れるといいでしょ。そして、だいぶねこんな感じが出てきた。ここにマストを描きます。これこうたくさん描くことでヨットハーバーの雰囲気が出てくるし、何よりもこう奥行き感が出ますよね。全体にグレーっぽい色でいいんですよ。さあ、円形が描けたので、また手前にヨットに移っていきましょう。これをもうじっくり見て、描くんですけども、でも描き方としてはね、なんかこう割り切った描き方ですね。よく見て写すんだけど、でもただそっくり写すではないっていう、そこら辺がなかなかね微妙な感じなんですけども、こうだんだんこうなんか絵ができてくるっていう、こういう楽しみあるね。さあ、またコバルトグリーンをこれ重ね塗りしてみます。そしてその色で少しほら見てください。こう抑揚のついた筆でちょっとこう水がうねってますよとかね、動いてますよっていう感じを描きます。もうこれはそーっと触る感じだね。筆圧を軽くして、で水面が単調にならないように、こんなね赤っぽい色のなんか浮きですね。これを描きます。バーミリオンですね。さあ、またこうね映った部分です。もう割り切って水がこう動いてるんだなっていう感じだよね。これそしてスッと割り切った線、スッと描きます。この線の描き方だよね。ここで何か絵の良し悪しが見えるような気がするんだね。でもこれはね、いきなりはなかなか描けないかもわかんない。やっぱり練習かな。もう一本描きますよ。こちらから描きましょうか。スーッと、こんな長めですよね。そしてまたそれがちょっと水に映ってるってな感じですね。これは1回しかできないからね。でもコア語は書いたんではダメですね。さあ、出来上がりました。はい、今回はヨットハーバーの絵を描きました。ポイントはこの静かな水面とその水面に映る船や風景の反映です。またこの
ヨットの明るい部分ですね、こうカビの白をしっかり残すことも大事でした。繰り返し見て、あなたの絵のぜひ参考にしてくださいね。またもしよかったら評価とチャンネル登録、これもお願いします。Twitter や Instagram のフォローもしていただけると嬉しいです。なおこの後画材や色、今回使ったものですね、その紹介があります。最後まで見てください。それではまた。いかがでしたか？チャンネル登録もよろしくお願いします。